電子レンジでふっくらパン復活テク参戦。朝食のパンがパサパサでももう捨てないでください。今回は電子レンジだけで焼きたて食感を取り戻す簡単テクを3つご紹介します。まず1つ目は、パンを耐熱皿に置き上から軽く水を霧吹きし、ラップをふんわりかけて 600W で20秒温める方法。2つ目は、キッチンペーパーを湿らせ、パンを包んで 600W で30秒加熱するスチーム包みテクで内側までしっとりします。そして3つ目は、マグカップ半分の水を一緒に入れてパンを剥き、だしのまま 600W で40秒チンする即席スチームオーブン法で、外はふわ中はもちもちに復活します。どれも手間ゼロで、パンが劇的に美味しくなるので、ぜひ試してみてください。